黒糖コーヒーゼリーを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、黒糖コーヒーゼリーを作っていきたいと思います。今回はコーヒーゼリーを作っていくんですが、甘さは黒糖を使って作っていきたいと思います。さらに材料はたったの4つで作ることができます。作り方にもところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは黒糖コーヒーゼリーの材料をご紹介します。材料はこちらです。お水、黒糖、インスタントコーヒー、粉ゼラチン。今回はね、この4つの材料だけで作っていきます。コーヒーに関しましては、こちらは普通のインスタントコーヒーですね。こちらを山盛り1杯使っていきます。グラムで言うと約 4g です。こちらは目安にしてみてください。そして黒糖の甘さなんですが、この甘さに関しましてはお好みで調整してみてください。黒糖を溶かした後に少し味見をしていただいて、甘さをね、そこで調整していただくといいかなと思います。続いてトッピングの材料をご紹介します。材料はこちらです。バニラアイス、きな粉、コーヒーフレッシュ、こちらの3つの材料でトッピングしていきます。このトッピングはね、お好みでやっていただいて OK です。ということで早速こちらの材料で作っていきます。では早速作っていきます。まずはじめにこちらの粉ゼラチンをお水でふやかします。この中に水を入れましょう。そしてよく混ぜます。30秒ぐらいですね、しっかり一度混ぜてください。ちょっともったりするぐらいまでですね。こんな感じでもったりすれば OK です。このようにもったりした状態になってます。ゼラチンはね、このようにあらかじめふやかしておかないと綺麗に溶けなかったりするので、必ずこのように一番最初にお水でふやかしておいてください。それでは続いてお鍋を用意してください。ここに黒糖と、あとはインスタントコーヒー、そしてお水を入れてください。これで火にかけましょう。火加減は中火です。このままですね、黒糖とあとはインスタントコーヒーを溶かしながら一度沸騰させてください。黒糖に関しましては今回ね、粉末タイプを使ってます。粉末タイプの方が溶けやすいのでおすすめは粉末タイプです。塊の黒糖もあると思うんですが、そちらを使う場合は少しね、細かくして入れていただくといいかなと思います。よく混ぜながらね、溶かしてください。はい、このようにね、くつくつ沸騰しました。そしたら火を止めます。そして火を止めたらこちら、ふやかしておいたゼラチンをこの中に入れてください。もうちょっとね、固まり始めてると思います。これをこのまま入れてください。そしてこちらのゼラチンの塊をしっかり溶かしましょう。この時ね、泡立て器などを使うとお鍋を傷つけてしまうので、必ずこういったね、ゴムベラやあとは木ベラなどを使っていただくといいかなと思います。これでね、ゼラチンがきれいに溶ければ OK です。そうしましたらボウルに氷水を用意してください。そして鍋ごと冷やします。これで少し粗熱を取ってから容器の中で冷やしていきます。だいたい5分ぐらいですね。このように時折混ぜながらね、冷やしてください。はい、今ね、5分ほど経ちました。だいたいね、常温ぐらいの温度になってれば OK です。この中であまり冷やしすぎると、今度はね、このお鍋の中で固まってしまうので、冷やしすぎにはね、注意してください。なんかちょっと気持ちこう、とろっとしてきたかなっていうぐらいですね。そしたら氷水から外します。そうしましたら容器を準備してください。こちら何でも OK です。今回私は 18cm×18 センチの容器を使います。こちら透明のガラス容器じゃなくてもね、タッパーなどでも OK です。そしたらこの中に入れましょう。入れてですね、このように泡々ができてしまった時は、このようにラップで泡の部分を触ります。そうするとね、泡を取り除くことができます。気になる時だけね、やってみてください。はい、OK です。このように容器に入れる前に生地をね、常温の状態まで冷やしていただくことで、このまますぐね、冷蔵庫で冷やすことができます。そしたらここにラップをします。そしてこのまま冷蔵庫で3時間から4時間ほどしっかり冷やし固めてください。
はい、今ちょうどね3時間経った状態です。ラップを取ります。こんな感じにしっかり固まってます。この固まる時間なんですが、お使いの冷蔵庫だったり最初の生地の温度でね固まる時間が変わると思いますので、固める時間は様子を見てください。そしたらこちらね、まず包丁で四角になるように切っていきます。こちらはお好みで OK です。今回はね四角い角切りにしていくんですが、これをねスプーンですくってクラッシュ状にねしていただいてもいいかなと思います。あとは縦にも切っていきます。はい、こんな感じに切りました。あとはですね、スプーンでねすくっていただいてもいいですし、このようにゴムベラを使って剥がしていただいてもどちらでも OK です。ゴムベラを底に入れてこんな感じで外してみてください。それではね最後盛り付けていきます。お好みの器にゼリーを入れてください。そしてここにコーヒーフレッシュをかけます。あとは最後アイスを盛り付けます。そしてちょっとねきな粉を振ります。盛り付けはこんな感じです。こちらはお好みでやってみてください。はい、これで黒糖コーヒーゼリーの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにとっても美味しそうな仕上がりになってます。最後はね彩りでこちらミントをのせてます。こちらはお好みでやってみてください。ゼリーはねこのようにプルプルです。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。美味しい。コーヒーの風味と黒糖のコクのバランスが最高です。すごく美味しいです。甘さにね深みがありますね。そしてゼリーもプルップルです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の黒糖コーヒーゼリーのポイントです。まず黒糖なんですが、こちらはね黒糖の塊だったり、あとはフレークタイプやあとは粉末タイプが売ってると思います。こちらはですね粉末やまたはフレークタイプのものの方が溶けやすいので、もしあればねフレークタイプかまたは粉末タイプを使っていただくといいかなと思います。ただブロック状のものでも作れますので、その場合は包丁で細かく刻んでいただくと溶けやすいと思います。そして作る際に関しましては、一番最初にゼラチンをふやかしておいてください。ゼラチンはあらかじめふやかしておくことで綺麗に溶かすことができます。こちらの作業は必ず一番最初に行ってください。そしてその後お鍋の中にお水、黒糖、あとはインスタントコーヒー、こちらの3つを入れてください。そしてしっかり黒糖を溶かしながら沸騰させましょう。そして沸騰したら火を止めて、そしてふやかしておいたゼラチンを加えてきちんと溶かしてください。そしてゼラチンが溶けたら、あとはねお鍋ごとまず5分ほど氷水で冷やしてください。だいたい生地の温度が常温ぐらいになるまで冷やしてください。ただここであんまり冷やしすぎるとお鍋の中で固まってしまうので、冷やしすぎには注意していただけたらと思います。そしてその後ですね、お好みの容器に流し入れて、そして冷蔵庫でしっかり冷やし固めてください。このようにね常温に戻してから容器の中に入れていただくことで、容器に入れたらすぐね冷蔵庫で冷やすことができます。そして今回私はね3時間ほど冷やしました。この冷やす時間はお使いの冷蔵庫の環境によって変わる場合がありますので、こちらは目安にしてみてください。そして冷やし固まったら四角く切って、あとはお好みで盛り付けてください。今回ね私は四角く切ってるんですが、こちらスプーンですくって入れていただいても可愛いと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は黒糖コーヒーゼリーを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。